よろしくお願いします。お願いしますはい、お願いします先輩。お願いします。お願いします。学校の先輩後輩ですね。そうですね。だいぶあれだいぶ何期でした。何期違うんだ。僕24期なんで。俺15期だ。いやだいぶ違います。だいぶ違いますね。でも年齢はそんな変わらないはずなんですけど、長編もこのシネマプロジェクトで撮ったんで、はい、愛が添いで濃い。久しぶりに見ました。いや久しぶりに見たら思ったあの時思ったよりも青春の色が強いなっていう、今見ると本当に青春映画なんだなっていうのを思いましたね。なんか1本目、うん、そういうのをやりたかったんですよねっていう。あ、そっか、単純に初長編、ね、そうなんですよね。なんか長編1本目ってなんか気持ちとして大事だなっていう思いがあって、その時に何作るかって言った時に、まあ、一番やりたいもの1回目はその結果はどうであれやろうと思って、でこの演舞でシネマプロジェクトっていう企画だった時に、なんかこう、まあ、いろんな方来るじゃないですか、その年齢もキャリアも。で一番なんか迎えそうなのっていうのがそのなんか青春みたいなことを、まあ、ある種取り戻すじゃないですけど、それってすごい力になるんじゃないかなっていうのもあって、まあこうそういうチームで映画撮れたらなんかちゃんと思いがこもるのかなと思って、まあ嘘じゃない感じでやりたいなっていうのでこの企画でしたね。ぜひメイキングも見てくださいありがとうございますこれどんな話なんですか。これですか。これは65歳以上のコールガールがいろんな場所に行って活躍するというような、まあ、簡単に言うとそういうお話なんですけど、まあ、若者がそれを運営していて、うん、若者の生きづらさとシニアの孤独とを、はい、が同軸で描かれるというようなお話ですけど、めちゃめちゃでも出演者多くないですか。多いですね。いやこんなに多いの初めてですね。あとやっぱり主人公今回岡本玲さんなんですけれども、はい、岡本玲さんじゃないシーンが たくさんあるというか、まあ、岡本玲さんだけじゃない部分っていうのがあって、自分の映画ってずっと 主観の映画というか、まあ、2人そうですね。一人称二人称イメージだな。ちょっと引いた視点で描く、まあ描けるかどうかっていうのはまだ分かんないけど、そういったチャレンジが自分の中でもあるんですよね。僕多分結構逆なんですよね。割と引いて目のものを撮るタイプなんで、うん、逆に今度そういうのをやろうってずっと思ってて、どうしても人数増えがちなんで。あー、まあ、どうしたらいいんですか難しいよね。今回はね初めてなんですけど、今まではどのキャラクターも全部、まあ、設定とプロフィールを書いてきたんですけど、今回は役者が書いて、それを全員に発表するっていう機会を作ったんですよ。それは面白かったですよね。みんなこの人ってこういう人生なんだっていうのをその人から教えてもらうっていう。あ、でもそれは面白いですね。面白かったですね。やっぱ一人一人 その何人もいるときは多分キャラが深い方がそのバックボーンをちゃんと作った方が良くて、それを別にまあ他の人が知る必要はないと思うんですけど、多分自分の中で持ってるものが深い方がちょっとした芝居に影響しますよね。あ、でもそれすごいいいですよね。最近でも僕もそれを思ってて、いやなんかそういう話をこう対話形式で俳優部とすると、多分俳優部もすごい自分の中で根付いてくるんじゃないかな。なんとなく思ってるのとやっぱその舞台にして入れるのとだいぶ違うだろうなと思って、多分ステマさんも要は新しいチャレンジなわけじゃないですか。その普段はやらないことをやるっていう、なんか多分同じやり方してると、まあ僕はもう勝手にちょっと飽きっぽいんで結構飽きちゃうんですよね。それはあるかもしれないです。30代のまとめみたいなものだったんですよ、ソアレがね。はいはい、まあ、今までやってきたことを
一つに、まあ、集大成じゃないけどやりたいなと思って作ったから、その次の作品なので、なんか新しいものをいくつか入れたいって、まあ、もちろん昔の捨てる気はないけれど、新しいものを入れていきたいっていう思いはありますよね。だいぶじゃあチャレンジングな企画なわけですね。そうですね、あのそうですね。